今ね気温1度ぐらい、標高2500メートル、私たちは雲の中にいます。黒べこかなこれ、水たっぷり、うわ怖っ。晴れた、冷た超冷たい。雪の壁が11メートル。はい、皆さんこんにちは、りなです。たかです。エリティブログです。冬になりました。季節感がガラッと変わりました。私たちは富山県の立山にやってきました。立山黒部アルペンルートに行きたいと思います。今日はね1日かけて登っていきますよ、山の上に。とりあえず今ね立山駅、麓の立山駅のところまでやってきたので、チケットを買いましょう。はい、はい、この立山駅から黒部ダムまで行って、またこの立山駅まで戻ってくる往復で大人1人1万3000円ぐらいかな。高いです。いいお値段しますねバスとかケーブルカーとか楽しいロープウェイとかいろいろ乗り継いでいくので、9時40分のケーブルカーに乗りたいと思います。立山駅からまずはケーブルカーかな。かわいいはい、美女平っていう駅まで上がってきました。こっから次バスに乗り換えて室堂っていうところまで1時間かかるんだって。このバスで直接一番高いところ室堂まで行きます。日本一高い滝だって。4段になってて全部合わせると350メートルの、上がってきました。室堂めちゃくちゃ寒い。今ね気温1度ぐらい、標高2500メートル。しかもこう周りを見ると、見て霧、私たちは雲の中にいます。雲の中に、今この雲の中にいるから、一旦ちょっと時間空けてまた後で行きたいと思います。ということでまずは最初に黒部ダムの方まで行っちゃいましょう。 OK、 ちょっとなんか食べよう。あったかい、あったかそう。うん、うまっ。というわけで次ここのトロリーバスに乗って黒部ダムの方まで。上見ると電線が走ってて、ガソリン走るとあれじゃない、空気が汚くなっちゃうからね。 Thank you for traveling on the Tateyama Tunnel Trolley Bus。 すごいね、ちゃんと途中に入れ替わるところがあるよ。はい、ということでトロリーバスを終わって次がロープウェイだね。はい、ともしなくお進みください。お待ちいただいております。レポアスモート。ここに着きました、黒部平駅。はい、冬だから雪景色だけど、で秋だったらこれがまた紅葉で、うわこれじゃん、あるじゃん、すごいよ。秋の時期にまた来てトレッキングしてもいいかもしれないね。たかがトレッキング、筋トレパキパキにしてるから。ちょっと時間が空いてしまいました。あ、クマ出没注意って書いてあるよ。ガーガーガー、あと天気がいい、急に晴れた、ね、でもこれで見ると室堂の高さはやっぱり雲があるよ。ちょうど今ねスキーヤーに会いました。2時間テクテク登って滑るのは10分ぐらい、俺もやろうかなと思って。俺は歩けないからヘリコプターチャーターしてやろうかなと思って、ね、金持ちの考え方だね。お金があれば何でもできるよ。お金解決。はい、黒部港に着きました。私たちの最後のストップです。黒部湖かなこれ。水風強さむ、この谷にこうふわっと、そう、ね、めっちゃ綺麗だぞこれやっぱ、うわ怖っ、すっごっ、あんな川だよ。
すごいね、本当にこのダム、何メートルなんだろうね、高さ。どこかに書いてあるんじゃない？あ、書いてあるじゃん。ダムの高さ186メートル。マジで200メートル近くあるってことでしょ、このダムの高さ。やばいでしょ。カメラ落としたら笑うの。ちなみに今は12時15分です。休憩せずにずっと乗り継いで立山駅から黒部ダムまで来るのに2時間半かかります。チャチャーン、ダムのカレーだよ。ダムカレーを。しょうもないカレーだよということで、こっからまた室堂までとりあえず戻って、雪の大壁っていうね、そこに向かいます。ムロードに向かいます。はい、というわけでムロードに戻ってきました。晴れたー。あれ、さすが。というわけで、ここのステーションから、あ、ちなみにね、そこにね、ホテルもあるんだよね。ホテル立山。うわ、やば。いい感じ。後ろとかやばいぜ。雪の大壁まで行きます。ウォーキング、はい、ありがとうございます。行きましょう。何やってるの。温めて。 LT ブログ。多分これカチカチじゃないんだよね、こうズボズボっと入る。晴れましたよ。めっちゃ晴れてきた。晴れましたよ。はいよ、カバー。すごい。晴れたよ、めっちゃすごい。マジで晴れたじゃん。到着したね、雪の大谷最高地点。ただいまの気温5度、標高2390メートルで、雪の壁が11メートル。すごっ。すごくね、バスとの対比だと分かると思う。そう、バスだと分かる。バス2台分以上の高さだよ。そう。すごかったね、迫力。ちなみにここの壁の上をね、雪のスキーで滑ってる人もいるよ。上まで歩いて。あ、いる、スキーの人。嘘。うん、今いつやこう。本当だ。うわ、うま。うわ、うわ、止まって止まって、ちゃんと止まって。あ、よかったよかった。これぞウィンタースポーツって感じじゃん。俺たちがやってるリフト乗って滑ってるのはもうあんなの赤ちゃんや。いや、危ないよ。よし。おし、じゃないよ、ダメだよ。次来るときはスノーボード持ってこよう。禁止、禁止。ただいま。はい、ということで最後の立山駅まで戻ってきました。よかったね。ロングジャーニーだったね。ロングジャーニー、ベリーロングジャーニー。でも景色めちゃくちゃ綺麗でした。 Yes。 途中雲の中突入しましたけど、 Yes。 最後はやっぱり晴れましたね。よかった。今から車に乗って名古屋に帰ります。この動画が楽しかったならぜひいいねボタン押してください。チャンネル登録もよろしくお願いします。また次の動画で会いましょうね。バイバーイ。バイバーイ。